自分はこの地を守り抜くと決めた。お前も力を貸してくれ。その童貞並大抵ではありますまい。我が輩が前途を切り開いて差し上げよう。あれほどの立場となれば、皆俺のことを忘れなくなるだろうな。どうせなら天下を取って目立ちたいもんだな。あ、お前、協力してくれるか。お任せを。忠義を尽くしてお仕えしましょう。若輩らに務まらぬ時は我が輩が表舞台に立つ必要があるか。立つからには生半可な題目は掲げん。飛躍を望むなら我が輩と来ることだ。俺に声を。この調子で忘れず使ってくれると嬉しいですぞ。自分もあのような堅固さを持ちたいものだ。ここは自分たちの築き上げる故郷だ。何者にも奪わせはせん。これより我が輩を兄と思え。我らの忠態は何よりも固い。自分は義を違えることはないと誓う。この地をその証人としよう。自分は頼もしい義兄弟を得た。乱世に流されず共に意地を貫き通そう。今よりお主の船出とならん。志を果たし再びこの地の土を踏もうぞ。
必ずその志を果たすのだ。我が輩は見ているからな。しっかりしてくれ、頼む。自分はここまでだが、信念は消えない。お前がついてくれると信じている。ならんぞ、我が輩より先に行くなど。この子はきっと強い子に育つよ。なんたってあたいの子だからね。赤子はやばいな。元気に育てよ。その間は自分が全てのものからお前を守ろう。ありがとよ。やるもんだね。ああいう肝が太いのは嫌いじゃないよ。助かる。他人の窮地を救い、颯爽と去る。なんと清々しい人なのだ。お前が集めてきた兵は意志が固くて好ましい。この調子で頼む。身に余るお言葉、今後一層精進いたします。自分はあなたに化粧している。他に誰も目に入らないくらいだ。自分の思い、どうか受け止めてもらえないだろうか。
お前さんは幸せもんだよ。あたいみたいないい妻がいるんだから。いかん、涙が出そうだ。情けない姿を見せたときは遠慮なく笑ってくれ。暑苦しく迫ってすまなかった。だが必ず幸せにすると誓おう。お前さんにはあたいが一生ついてる。何でも思い切っておやり。自分は曲がったことは許さん主義だ。諸直として先の曲がった靴を廃止する。皆が故郷で笑っている。この光景を守っていかねばな。おお、これは贅沢な。海の幸も山の幸もふんだんに用意した。さあ存分に腹を満たしてくれ。さあさあ、いかがです？
皆に恨まれるのは辛いな。だが自分が始めたことは貫いてみせよう。信念に準じるか、活路を取るか、お前はどちらだ。我が輩の力を欲するか。この身は廃所なれば抗うまい。お主に問う。眼前の敵の手を取り生きながらえる覚悟はあるか。自分に信念を曲げろというのか。ここは恥を忍ぶべきか。こたびの戦も自分を頼りにしてくれ。必ず兄上の役に立とう。兄としてお主の戦ぶりを見よう。存分に力を振るうといい。兄上、我が輩と共に出るからといって油断はしてくれるな。またお前と共に戦えて嬉しいぞ。よし、存分に兄を頼るといい。